はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、安田でございます。九条闘病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画はね、僕みたいに白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の決意が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、いやもうですね、インフルエンザがですよ、猛威を振るっております。厚生労働省がね、インフルエンザの流行期に入った後ね、発表しましたね。去年より4週間早いらしいですね。4週間、約1ヶ月ですよ。1ヶ月早くインフルエンザが流行りだしたよってね、発表しましたね。ニュースではこう伝えてましたね。厚生労働省は15日、インフルエンザが全国的な流行期に入ったと発表しました。10日までの1週間に、定点報告を行っている、定点だってんかな、わかんないですけども、定点報告って書いてあったね、定める点の報告で定点であってると思うんですけども、その定点報告を行っている全国約5000の医療機関を5084人が受診したと。ね。まあ、平均的なですね、数値ですけども、まあ、全国の病院などね、大きな総合病院とか、まあ、近所にあるね、お医者さんなどを含めて、予防接種を受けた人が1人以上いてるということですよね。まあね、中にはですよ、こんな人もいますよね。俺はインフルエンザ、私はインフルエンザなんかなったことないから、予防接種なんか絶対せえへんねんってね、と言い切ってる人にはですね、あなたは良くても、他の人のためにやってよってこう、言いたくなりますよね。まあ僕自身はね、毎年やってました。病気するまではね。まあ、家族のため、友達のため、まあそれぞれからね、もらわんためにとね、言うのとね、まあ、家族と僕ら病死もお互いのためですよ、本当に。まあ、だからその予防接種ってね、自分のためでもあるし、まあ、周りのね、自分の周りの大切な人の たちのためにとね、そういう思いも含めてね、こうぜひ受けてほしいとね、願いますね、本当に。でもそうは思ってもね、やはりこうやっぱ僕みたいですよ、病気の関係でね、できへん人とか、まあ、予防接種をね、受けれない人っていうのは、まあ、手洗い、うがい、マスク、過失ですね、やっぱりね。まあ、先日の、その、僕がね、お話ししたホット潤いマスクのね、お話あったんですけどね、まあ、それもね、本当にいいと思います。あと、ほんでね、この街行く中で人々を見てみると、というかまあ、チャリカツですれ違う人とかね、まあ、行ったその先のお店での中のお客さんらをね、見てみるとね、みんな、マスクしてないんですよね。いや、風邪ひきたいんかって思いますよ、本当に。まあ、あとは、冷やさないですね。冷やさないことです。まあ、皆さんも僕みたいにね、足がつるかもしれませんからね、まあ、つらないにしてもですね、まあ、冷えることはいつの時期でも、まあ、良くないと言われてますので、ね、またその、これから外がめちゃくちゃ冷えてくるのでね、まあ、外に出るときにね、冷えるのにも、何が寒いかって言ったら、こう、風がね、こう、服の繊維のこう隙間をこう、すり抜けてくるんですよね。なんか刺さる、冷たさが刺さるというかね、まあ、僕の場合はチャリカツですけど、まあ、皆さんもね、皆さんもその自転車に乗ってる時なんか、まあ、風の強い日とかやったら、どんどん風を切って走ってるわけじゃないですか。まあ、こういくら厚着をしてね、着込んで着込んでってしても、もう繊維の隙間をこうすり抜けてくるので、まあ、僕はね、ウィンドブレーカーを切るようになりました。まあ、要はね、通気性が少なければいいわけですので、雨がっぱでもいいわけですよ。まあ、かっこよく言うとレインコートですよね。まあでも雨降ってないのにレインコートを着るのはね、気が引ける人もいていると思いますけども、まあ今のね、ウィンドブレーカーやカッパレインコートっていうのはですね、まあおしゃれなデザインがありますし、まあ普段使いというか便利ですよね。まあ、かさばらへんし軽いですしね、保温性も抜群です。まあでもこう家着いてね、脱いだらちょっとぐって寒いですけども、まあ、外でね、長時間冷やされるよりね、マシだと思いますので、ね、体を温めることで風邪から守れますんで、皆さんも何かしら体を温めてください。今日は以上です。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。
僕は元気でーす。